1番第1ゲート通過。10番第1ゲート通過。
して。ここ見るよ。落とした。まっすぐ。距離よ距離。当たる当たる。いけいけいけ。打ち損じた。うん。芯じゃなかった。9番にタッチ。4番どっちが持った。3番4番もうプレーマーに声かけないよ。プレーマーに声かけない。
岩手の方がちょっと今いいよね。あ、固まってますね。うん、まさか上がりですよね。あ、男子はもう埼玉は世代はダメ。世代はクリーグレコードが入荷して、うん、相馬さんがフレンドでやってますけど、ちょっと顔が来ますか。顔で判定。ちょっと気がしい顔してますけど。あら、入刀したのか。入刀したのか。うん、ショートっぽいっすね。いくかな。ああ、助かった。もう入っただけど、全部来るぞ。9番なんと思うかな、ちょっとやけど、まあ、夏は、入ってこないとったら。9番松本。
いや、あの審判が蹴っちゃったんですよね。で戻してその位置が微妙、あれ立ち通過の位置じゃなかったね。もっと遠かった、もっと落ちちゃったな今の。いやまあうん、どう言うたらちょっと確かに元の位置より戻しすぎたんですけど、今度逆に寄りすぎて、あまた戻そうか、なんかすごいこの浅いんだ、浅いのかな、動かしようとしてるか、あそこ違うや、ここ違うや、シェラオカー、ここで行こうか、そんなにや、蹴っちゃった、蹴っちゃった、タッツーカーの位置に置いとったが、まだまたこっちの方だ、10番、第1ゲート、第3ゲート、通過、取ってんだな、2番、第3ゲート、通過、これ外れたらきついでも、うん、きつい、僕が2点だから。次当たんないと、7が当たんないと厳しい、厳しいですね。もうすか、もうすか、ここで、ここでどうなるか、時間がちょっと、今当てたら届くでしょ、全然。
あ、ちょっと薄くなってる。あー。あ、10行くのか。点数条件あるんですか、盛岡って。とにかく点を取らんといかんとですね。18はいくけど、25は結構、19はいくけど、25は
うん、ナイス。あと1個おったよね。6番ナイス。8番にタッチ。僕抜けるか。点数がいやどうなる か, あ勝ちで、あ、そっか、さ あ, あれ盛岡2勝なんじゃない。いや、1勝1敗2勝1敗なんですか。そうなんですか。これ当たるのと外れるのだと違いなんだけど、お、お当たったら、だったらちょっとね、いいとこまで行ったけれども、10番おめでとう。これ1分50かやばいじゃん。結構3からいいんで、いいんですか。まあ、あと2点は絶対取れるけど、そこから上がる2で終わりそうやな。2で終わる、てか、まあ、4で終わらせたら点は伸びるけど、3に打たれる可能性も、これはでかい。4、6通して全部捕獲、ボールじゃなくてもいいかな。2番手で終わりそう。時間は分かってる、ね、1分で秒読み、はい、8じゃあ回るは回りますね。2までは で、これであと7点入るのか。ちょっとジュニアの子だとどれだけ早く打てるか。まあ2発上がったら叩いた。うん。3つ。いやもうそれはそう。おお、いい仕事。はい。20点。来ましたね。競技時間終了。うん、分かりませんね。頑張ってください。次勝ち上がりでしょう。以上です。普通油断できない。
いや、まだ、あとは京都が断定されたかな。それはもう決まりましたね。10番、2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 番、